はい、こんにちは、ね、マロです。今日は家の中から撮影してます。よろしくお願いします。東京地方ね、晴れてますね。非常に気温が上がってます。30度ぐらいになってるのかな。カラッとしたね、晴天です。やっぱり、ね、秋晴れですね、今日ね、いい感じの天気ですが、ちょっとね、部屋の中ね、暑いんで、今ね、扇風機ね、回しています。今日は、10月の13日ですね、金曜日ですね。はい、金曜日です。明日からね、また週末始まりますけど、なんか日曜日天気悪いような、そんな感じです。はい、今日のテーマなんですけど、娘の運動会ってね、こんな話します。はい、明日ね、ね、一応、娘の保育園の運動会の予定になっていますので、私は運動会に行きます。ね、なんだろうな、なんか午前中だけみたいですね。で、なんか、何時頃来てくださいっていう案内がありましたんで、ちょっと行きますけど、動画はちょっとあんまり撮らないです。なんかあまりね、私が撮るより、うちの奥さんが撮った方がいいのかなと思いますけど、まあ、親が参加するね、競技とかもあるらしいんですけど、私はちょっと参加できないかなと思いますけど、まあ、ちょっとね、運動会ね、行ってみます。で、まあ、僕もね、まあ、闘病中なんで、こう走ったり、なんかそういうこともね、あまりできないので、そんなね、特別なんかするわけじゃないんだけど、まあ、小学校とか、中学校の運動会とかだと、もうちょっとね、規模がでかくなるんでしょうけど、まあ、保育園なんでね、そんなに特別になんかやることではないんだけど、なんか歌歌ったりとかするのかな、あとなんか、団体競技をね、何回かやるらしいんですが、まあ、詳しい情報はね、ちょっと、プログラムの中で多分書いてあったんで、それをね、確認します。で、まあ、娘のね、保育園の行事ってね、過去に遠足か、に一緒に行ったことあるんですけど、それは前のね、保育園だったんですけど、結構楽しかったですね、それね。広いね、こう、遊園地のようなところに行ったんですけど、広い公園ですね。そこでね、いろいろ遊んで、前の動画に上がっています。それはね、撮ってあげてあるんですけど、まだその頃ね、娘まだ、2歳で3歳になる前ぐらいだったんで、今とだいぶ違うんですけど、でもその頃からもうね、走り回ってるね、子供でしたけどね。今回はね、別にどっかに行ってね、広いところに行くわけじゃないんで、保育園の、園庭の中で、まあ、保育園の庭の中でね、やる競技だけなので、そんなにね、特別なんか難しいことではないのかなと思いますけど、まあ、ちょっとで午前中だけ、出かけます。で、午後からね、弁護士の先生とちょっとお会いして、お話をいろいろする予定になっていますが、突然ね、土曜日どうですかっていう話だったんで、まあ、夕方というか午後からね、出かけます。特別土曜日、予定はあんまり そのぐらいしか入ってないんですけど、まあね、明日もね、まあ、天気はいいのでね、楽しいね、一日になるかなと思っています。で、まあ、僕の体調なんですが、今日もね、あまりそんな朝早く起きられていないんです。やっぱり、8時ぐらいになってしまったんですが、娘がね、保育園に行く時間だったんでね、送り出しだけちょっとできたんですけど、まあ、その他特別ね、何かするわけないんですけど、まあまあ、今日は気温高いし、この後ね、ちょっと今、1時半ぐらいなんですけど、遅いね、昼食、お昼ご飯をね、食べます。で、今日夜ね、なんか食べに行こうかな、なんてね、お話をしてます。この間町中華に行ったんですけど、今日どこ行こうかな。今日もなんか中華料理屋行きたいなと思ってるんですけど、まあちょっと帰ってきてから相談です。もしかしたら行かないかもしれないし、明日またね、早く起きなきゃなんで、今日も早く寝ます。そんなところですけどね。で、まあ、なんでしょう、ね。昨日の動画でもお話したんですが、まあ、早く寝る方がね、いいです。昨日もね、ちょっと遅くて、また1時ぐらいになってしまったんでね、もうちょっとね、早く寝なきゃいけないかなと思っていますが。で、まあ、運動会でね、僕は何か、特別何かやるわけではないんで、そんな別に無理してね、早く寝る必要もないんですが、まあ、なるべくね、いつもより早く寝た方がいいのかなと思っていますが。とりあえずね、なんだろう、お父さんとかね、結構ね、来るらしいんですね。で、あとね、子供の送り迎えとかで、迎えに行くときね、お父さんが来るっていうのが、来る
家庭が多いみたいな。今日ね、ちょっと夕方ね、私迎えに行きます。やっぱりなんか昨日ね、うちの奥さんが迎えに行ったら、あ、なんだとかって言われたっていうんですね。だから、私が来る方がね、いいみたいなんで、ちょっと明日は私、あ、じゃあ今日の夜ですね。夕方、私が迎えに行きますけどね。なんかお父さんが来る方が嬉しいみたいですけど、まあ、娘だからね、お父さん子の方が多いのかな、やっぱりね。ちょっとその辺詳しい、他のうちの子のことはちょっとわからないんですが、意外とね、お父さん大好きな娘になってますね。だからしっかりね、今のうち遊んであげないと、また病気がひどくなってきた時に遊べなくなっちゃったりしますんでね、今のうちですね。はい、すいません、ちょっと飲み物を飲ましたね。今日、ブリタの水です。いただきます。なんかやっぱりね、喉が渇きますね。今日はイケアのグラスですけど、はい、美味しいですね。いいですね。はい、なんかね、あと台風が来てるみたいですけど、まあ日本にね、接近することはなさそうなんですけど、台風15号っていうね、感じで、なんか小笠原とかあっちの方でね、八丈島とかあっちの方でね、が影響があるみたいですけど、関東地方はね、あまり影響がなさそうです。まあこの時期になるともう、そんなに台風って日本に、来ないような気がするんですけど、まあわかんないですけど、稀に来る台風もあるかもしれないんですけど、まあ、とりあえず日本には、ね、影響はなさそうなんで、まあいいんですけど、台風の影響なのかね、今日なんかね、気温高いですね、やっぱり。台風の影響なのかな、わかりませんけど、あとね、まあ、来月になるとね、鳥の市あるんで、鳥の市行きたいなと思ってね、考えてみます。今年は二の鳥居までなんで、いつだっけ、11月11日と、11月23日の、祝日の日、土曜日と祝日の日とね、なってるんで行きやすいかなと思います。この辺で一番近いのだと、新宿の花園神社が近いのかな、それとも府中かな、どっちかな、府中の方が遠いか、まあ、ちょっとね、多分府中の方が規模でかそうなんだけど、鳥の市に行きたいと思います。二の鳥に行くのか一の鳥に行くのかちょっとね決めてませんけど、絶対鳥の市行きたいんで、ちょっとね、サカサカっと行ってみたいと思いますけど、なんかね、子供が、娘が好きそうな、なんかね、なんかありますね。なんだっけ、なんだっけ、ドラえもんのなんか お面とか、アンパンマンのお面とか、ああいうのが欲しいとか言い出しそうなんで、それを買ったりとか、あとなんか食べるもんね。なんだろうね、子供好きなの。綿菓子、綿菓子でもないのかな。まあいいや、とりあえずちょっとね、行ってみようと思うけど、なんか今年、まあ天気だといいんですけども、ちょっと雨だったら、ね、行かれないと思うんですけど、ちょっと鳥の市の計画を立てています。まああとね、秋の、旅行ってのも伸びてしまって、ちょっと行けないので、冬の旅行になって、まあ去年箱根行った、去年じゃない、今年か箱根行ったんですけど、まあ、その時期2月ぐらいにどっか行きたいなと考えてます。なんかホテル代上がってますね、やっぱり。調べたらね、やっぱりちょっと高くなってるんで、まあインバウンドとかの影響で、海外旅行者がかなり入ってきて、ホテル代自体が上がって、旅行費が多分上がっていると思うので、まあ今年3月に行った旅行の料金よりはね、多分かさむような感じです。いろいろ考えたんですけど、まあ結構高いなと思ってね、こんなにするのと思ってね、思いましたけど、まあちょっとそれをね、また考えて旅行に行けるように考えたいと思いますけど、まあそんな高いところには行けないんでね、安上がりにうまく、それで楽しくて、いいところね、ちょっと探してみようかなと思いますが、まあ横浜に行く予定なんですが、もしかすると変わるかもしれません。はい、まあいろいろね、まあなんか楽しい計画のお話ばっかりですけど、まああと年末どうしようかなと思って、年末まあうちにいますけど、なんかあるかな、12月、そっか、まあ、除夜の鐘鳴って、それだけか、ちょっとあれかな、お寺行ってみようかなと思って、お寺。寺に行って鐘の音を聞くとかいいのかなと思って、なんかね、荘厳な思いですよ。うちの近所にね、鐘をついてるお寺があるんで、鐘をつきたいとは思わないんだけど、なんかそういう情緒があっ
ってもいいのかな、ちょっと寒いから奥さんが嫌って言うかもしれないんですけど、わかんない、ちょっと正月ぐらいになってみるといけません。あとね、クリスマスツリーまだ出してないですね。ちょっと今日出せたら出したいなと思ってるんですけど、時間があったら、考えています。そろそろねクリスマスのツリーも出さないと、もう10月も、ね、終わりぐらいになってきたんでね、まあ、そろそろ考えないといけません。そんなわけでね、まあいろいろありますが、時間が、日にちが経つのはすごく早いです。あっという間にね、年末にどんどん近づいてきてます。で、僕も今年ねいろんなことがあってね、まあ、がんになりましたし、病気で療養中とかっていうことでね、いろんな人生だと思います。まあ今年もね、まあ無事に、まあなんとかね過ごしているんでね、まあいいのかなと思っていますが、しっかり、あとね、今週、来週か、来週のね、また、通院があって、診察があるので、そこから治療方法がまた決まってきますがね、どんな感じで検査結果が出てるのかと思いますが、まあ、あまり、そんなに期待もせず、まあまあ、淡々とやってみますがね、しっかりやっていきたいと思います。で、まあ、なんだろう、明日運動会なんでね、まあ、お弁当持っていくとかっていう話は聞いたらね、特に持ってこなくていいですっていうことなんで、なんか僕の印象だと、なんかお弁当持ってって、お昼休みにね、みんな家族でご飯食べたりとかするっていうイメージの運動会なんですが、保育園なんで午前中で終わりなので、父兄は午前中で帰って、娘はご飯を食べて帰ってくるような、なんかそんな予定だったような気がします。まあ、そんなわけで、ね、楽しみにしています。はい、まあいい天気なんでね、あれですね、布団干したりとかしてもいいのかな、この後ね、ちょっと考えてみますがね。まあ、とりあえず、まあ明日運動会ね、しっかりね、出かけたいと思います。遅刻しないようにしないとまずいしね。また遅刻すると娘がね、残念があるのでね、しっかり朝起きてね、体調整えてね、出かけたいと思っています。秋だしね、やっぱり、いいシーズンです。出かけるにはすごくいいしね。まあ、まあ、あれですね、近くのね、こう、散歩とかもまたね、朝出かけたいと考えていますがね、少しずつね、寒くなってくるんで、朝晩はね、結構気温が低くなっています。風邪などね、ひかないように皆さん体調気をつけてください。乾燥してるしね、はい、喉のね、なんかね、喉飴とかね、なんか、必要かな、最近。朝起きるとなんか喉痛かったりするんで、あ、水飲めばいいのか。まあそんなわけでね、はい。今日はね、娘の運動会っていうのをお話をさせていただきました。最後に見てくれてどうもありがとうございました。またこれからもよろしくお願いします。さよなら、バイバイ。このチャンネルでは、ね、フィリピン人との、ね、国際結婚の話、それからね、子供とのね、こう接し方の話とかね、いろいろ日常で起こることのね、出来事とかね、あと解決方法のね話とかをしていきたいと思います。よかったらね、見てください。よかったらね、チャンネル登録よろしくお願いします。今日は最後まで見てくれてね、ありがとうございました。はい、あけみちゃん、バイバーイ。はい。